どうも、シエスタです。お願いします。はい、というわけですよね。よろしくお願いします。はい。今日何でしょう？今日はですね、はい、シエスタの M1 作戦会議。いいですね。いいね。この季節が来ましたよ、今年も。M1 のね、去年も一応僕たちね、出ました。まあ、サンミュージックには入ってなかったけど、一応出たじゃないですか、こちらとして。ね、まあ、ね、けまあ、散々だった。まあ、ひどい。計画とかなしでね。あんなんで、もう二度とあんなことない。味わいたくない、ほんと。どうもー入ってたら審査員に3人バッと入るんですね、うん、短いでもそれでも頭真っ白になった。あ、今年は有観客なんで、有観客でちょっとねやってお客さんもいるっていうことなんで、今年はサンミュージックも入って、そう締めとしたんで、ちょっと作戦でもね考えていきたいと思います。じゃあね、作戦会議始めていきたいなって思いますけど、はい、まずね、一応僕たち名古屋でね、はい、名古屋にいる芸人なんで、一応名古屋編ということでね、はい、まず名古屋を代表する漫才師の、ね、方々をちょっとね紹介して、参考程度にねちょっと、はい、上げていきたいなと思います、はい、まず1人目、うん、ガーベラガーデンさんという、この人は本当にすごくて、ベストアマチュア賞っていう M1 のね、あるんですね、 M1 のアマチュアの中でトップの賞を取るっていうね。名古屋ですか？そう、いや、全体で全国です。全国全国のアマチュア、うん、お前知らなかったの？俺知らなかったです、すいません。やばいな、お前それはちょっと失礼だな。ごめんなさい、ガメラガメラ。ちょっと失礼だな。すみません。で、あと、やっぱり、アホロートルさん。アホロートルさん。うん。この人たちは、男女コンビです。うん。ABC のお笑いコンクールって、その、全国の若手ナンバーワンを決める賞です。もう漫才、コント、ピン芸。それがお笑いはね、お笑い全部の10年間の人なので、準決勝まで行ってるんですよ。めちゃくちゃすごい。ね、あの、太田プロ所属。そう。まあ、代表してますよね。そう、名古屋ね。代表する。もう一人としては、ピカソさん。ピカソさん。うん。去年にちょっとなんか友達集めて、ちょっと単独ライブ みたいなやろうかなっていう時に箱を貸してくれたのがピカソの BC さんってね、悩ましスタジオラッシュで、またね、その BC さんとしてはね、かっこいいんですよね、イケメンだね、こう、芸人の憧れるあの感じね。3人組です。3人撮るよね、撮るよです。で、すっごい面白いと、ピカソさん、まあでも他にもいますけど、まあ特に、まあ、こんな感じです。まあ、この中でやっぱ共通するのはさ、そのやっぱりさ、多分ガーベラガーデンさんは、まあ、正統派漫才って感じだけど、ね、ピカソさんとアホロートルさんってやっぱちょっとさ、変わってるって奇抜なネタだよね。あの、うん、漫才っていうのを基本のやつをちょっと変えてきてる、そう感じの人たちだから、正統派で売っていくのってさ、ダメなんじゃない？ちょっと難しいよね、名古屋の。しかもやっぱ大阪とかやっぱ漫才師が多いから、そうで、あと俺ら高校生だからまだそんな技術があるわけじゃないから、普通にしゃべくりやったらダメなんだよ。 ね、それあるよね、高校生。ここですよ、問題は、うん、高校生漫才師、これがライバルね、いわゆる名古屋の高校生漫才師、うん、本当にね、厄介。誰が、まず俺らシエスタ、まあ、一応言っておきますけど、代表みたいなもんですよ代表ではないよ、名古屋代表ではない、それでやめとけ、本当に。まあ、シエスタ、まあ、シエスタね、一応俺らだから一応最初に書かせよ。で、あとはいつも久野凛太郎さんっていうね、ハンニバルっていうコンビで活動してるんですけど、はいはい、違うコンビで出るってことで、いつもの相方とは違うコンビで今回出場するという、サミダレの花嫁さんっていうコンビ名で、ここからの人たちは会ったことないんですけど、茎わかめさんとジャンクション、まあ茎わかめの絶対ひらがなダメだって、これ失礼だ、本当に会ったことないんだよ。いいです、俺これから仲良くしていきたいんで、高校生漫才師の人。大丈夫です、本当に大丈夫です、トップです。うん、シエスタトップ、トップじゃないって。大丈夫です、何歳かも知らないよ。同級生です。あ、同級生、はい、ならいいか、なら大丈夫、なら大丈夫だね。まあ、まだいると思いますけど、うん、いると思うんですけど、知ってる限りだとこの4組、そうですね、がその一応ね、出るということで、まあでもここですね、ここでやっぱ、うん、一番になれないとこっちに上がれないんだよね。上がれないっていうか、まあ、うん、こっちまあレベル違いますけど、そう、レベル違う、全然違う。やっぱここでね、ここでトップ取るか取らない限りにはそうですね、いけないから。今日はここの4人に勝つ方法みたいな、今からそれを考えて、はい、分かりました。はい、じゃあちょっと作戦をね、本題についてちょっとやっていきたいと思って、はい、まあだから単純に言ったら、普通に戦っても勝てないという、そう、普通にただ漫才をやっても勝てるわけないです。そう、じゃあどうするかっていうのを今からここでやってるんですけど、うん、まあ俺らの売りは高校生で、恥ずかしいね高校生らしさを出す、高校生らしさを出す、何かっていうと、うん、まあ、なんかそのなんていうの、なんかあるやん、元気よく、元気よくっていうか、そのなんていうの、高校生がよくする会話、高校生がする会話なんかさ、下ネタか同級生の悪口じゃないそうなんだけどあのなんかそのここに遊べるとかあるやん、高校生。あ、そうだね、じゃあちょっと高校生らしさね、らしさ、まあ服装はなんか高校生らしさって言ってるぐらいだから、うんうん、やっぱ制服で行った方が、あ、じゃあ衣装、制服、衣装、制服、うん、これ結構
いいんじゃない。まあでもらしさで、まあここまでらしさでいきますよね。そう、らしさ、高校生っぽいよ。らしさで制服。そうで、まだあと一つ足りないんですよ、うん、何が足りないかね、この動画のように、うん、まあちょっと元気よく、元気よく、うん、高校生ってやっぱ元気ないとね、俺らちょっと変わってますからね。でもまあこれは高校生じゃなくて漫才、お笑い芸人、まあね、芸人は元気ないとやっていけないです、うん、そうだね。あと何があるかな。何がある。高校普通にやっても勝てないんですよね。そうなんだよ。まあネタ的なことで言ったら、うん、先生の悪口とか、まあ、存在的な悪口とかをネタで言ってるのもあるよね。先生の悪口だったらどんなのがいい、ちょっとどんなのやっぱ中学と高校でやっぱさ、うん、先生の態度も違うじゃないですか。高校だとなんかちょっと偉そうなやつが多いじゃないですか。あ、そう。今日もね、さっき怒られて来ましたけど、怒られた、怒られてきたんですよ。怒られたね、さっき文化祭のことでね、文化祭にちょっとね怒られまして、怖かったね。怖かったですけどね。まあああいう先生もいるわけじゃないですか。そうだね、高校っていうのは。あの先生の悪口言う？いや、言わないです。絶対言わないです。言わないか。じゃあまあ乗ってるか、乗ってるかね、乗ってるか。そう、それ元気と一緒じゃない。まあだからそうです。そうなんですけど、まあ一応埋めようぜってこと、うん、5、あと最後何がいいかな。じゃあ、まあ、あ、1個思いついた。何作戦、これは、うん、完全に作戦。何、あの M1 の会場行きます、うん、楽屋あるじゃないですか。ちょっと格好つける。どういうことですか。入る瞬間にちょっと俺らすごいぞみたいな、なんかちょっと俺ら、うん、あいつらすごいんじゃないのみたいな感じを出せばとんがって出すやつ。ちょっとそっちに気が取られて、うん、自分らの漫才に、うんうん、影響するんじゃない。しないでしょ。あ、よろしくお願いしますって言ったとね、一発ギャグ言ってたね。あの一発かまして学校でやったら、え、何あいつって言って、うん、漫才中に何あいつ何あいつって言って、頭真っ白になって、あ、だから続かないみたいな心理作戦。あ、お前が言いたいのは、そんだから楽屋入ります、うん、入った瞬間に一発ギャグをしろと。そう、お前がして。俺がすんの。お前が、お前じゃなくて、お前がするの。お前がすればいいよ。なんで俺がすんの。一発ギャグはボケの担当でしょ、もうこれは。そうなの。まあでもあの今のご時世やっぱ検温とかアルコール除菌してくれるお姉さんとかいるじゃん。ああいう人たちにやってもらった直後に、うん、ギャグをやる。どうですか。あ、ちょっと言って言って。じゃあお前ちょっと検温ね。検温ね、はい、うん、はい、ちょっと検温測ります。はい、髪の毛は上げてください。はい、大丈夫です。ありがとうや。ちょっと見たよな。ちょギャグなの今の。だから俺、あ、ちなみに名前は知らないの方言ってくださいよ。あの関東屋っていう名前で、うん、今のギャグがどういうことかというと、まあありがとうやっていう。受付でしょ。俺別にギャグだと思わなかった。あ、そうなの。噛んだんだと思った俺。ありがとうやっつって、あ、噛んだみたいな。あ、まあ、ギャグですよ。ありがとうや。うん、もう一回、じゃあ言っときますか。いくよ。じゃあ、はい、消毒します。ギャグ、ありがとうございます。ありがとうや。まあこういう感じで。こういう感じで。受付の人が同意しても俺らに何もいいことないからね。いいね。芸人を同意させたいって俺は。今回作戦会議ということでしたけど、じゃあちょっと5個は、まあ、うん、まあありがとうやって書いておきますか。敵ありがとうやって書いておきますか。いや、ちょっと、はい、ということでね、 M1 の作戦会議ということでねやってきましたけど、まあもう当日近いですから、うん、そうだね、まあ準備してね、またいい報告できるように、はい、頑張っていきたいんで、頑張ります。ちょっとね、9月20日ね。そうですよ。ね、またちょっと、ね、ホームページとかにも出るんで、まあ、確認していただけたら、応援よろしくお願いします。以上、シエスタでした。バイバーイ。